今日は、お外でアウトドアで焚き火をしながら水豚を作ってみようと思います。今レアが火を起こして、ライターで火つけただけなんですけども、火を起こして火が安定したら鍋をかけて材料を煮込んでいきたいと思います。それではお待ちください。まず鶏肉から。おお、10時なってるぜ。混ぜて混ぜて。すごっ。あれ、すごい。あれでこれがダメか。アリが食べる。もういいや、わかんない。強いから。こんな感じかね。すごいね。お水入れてくるね。結構美味しそうになってます。後ろからちょっと見てみよう。あ、火がちょっとやば。よいしょ。よいしょ。あ、ちょっと水入れたらチュカーってなるんじゃない？鶏肉今もうちょっとあんまり青に火が暴れる。水垂れてるよ。何が？水ちょっと垂れた。ちょっと足りなくなってきたかな。足りないかな。これ足りなさそうなんだけど、このブロック型のやつまさか入んなかったし。結構なんか美味しそうになってきた。これなんか美味しそう。この中にカレーのルー入れたら絶対カレーになるよ。あの中にカレーのルー入れたらカレーになるよ。でも俺はそんなことはしない。あまり入れすぎてもよくない。食べるのがちゃうから。多すぎてね、もう無理になるから。よし。きのこも入れちゃおうか。これ入れる。裏側にするの？キノコだけじゃなかった。千万だ。ってなったし。木がね、弾けたね。はい。俺の方に弾けてほしくないな。怖いから。よ
よいしょ邪魔おいしくなってきた。おいしそう。ですね。よいしょ。ジュース今はいい。よいしょ。今頑張ってるから。今こんな感じかな。まだこれからどんどん煮込んでいきます。ではそろそろ煮えたようなので調味料を入れます。何入れろ？まずお酒から。これ持って。お酒。開ける。うん。下あれに入れる。ゆっくり入れてパパがいいよって言うから。分かった。うん、はい。じゃあもうちょい量が多いから。はいよ。後で味見ながら加減するから。よいしょ。うん。じゃあこのみりんも入れてみよこれ？う。それは回すやつじゃない場合もあるから。照りだよ。本当にね。ポン照り。パパもう一回ストップって言ってよ。うん。一回だけね。あれ？ちょっと揚げてなかったん？開けるし。貸してごらん。はいどうぞ。はいよ。ちょっと俺の足が焼けそう。俺の足が日焼けしそう。日焼けっていうか、焼けそう。お醤油。超うまそう。パパもう一回ストップって言ってね。もっと入れて。そう。いいかな。とりあえずこれで様子見よよいしょ。混ぜたりしないの？う。する。はい。もちろんか。結構美味しそうになってる。匂いがね。この中に麺が入ってたら超うまいよ。後で水筒のあれ入れるから元みたいなや水筒って？つ。水筒。水筒って餅みたいなやつだよ。焼くやつの炭をちょっとやってます。全然あっちの方みたいになんない。もっと強くやって。これ邪魔。何これ。火がもっと元気になるようにパタパタしてごらん。超これ邪魔。違うところでやれない？ダメだよねパパ。火消えちゃう。今から焼き鳥を焼きます。手袋取ってたの？ダメ？いいけど。やっぱりこれ熱いからこれつけとこう。
熱なってからこう逆にすればまだだ。まだだ。まだ。もっといっぱいのけていいんだよ。まだだ。レア君そろそろ焼けましたか？結構焼けてる。これともう1皿8個置いてる。8個ずつ。上手ね。今ギュッてやったね。まあそれで燃やしちゃっていい中に入れて。今箸くるから。これどうやって取ろう。そうもあ、いや、いい、触らないで。あ、まあ、パパが持ってくるから、これもう焼けてるんだよ。とりあえず待ってね。焦げちゃいそう。今真ん中ら辺に焼いてあるし。どうも。今度はみんな。焼いてて、みんないっぱい焼いてるところです。まだ全然お肉が焼けていない状況です。焼けてるパパ。焼けてるか。焼き鳥は全部焼けた。お、これいい？まだ。まだか。厳しい。お、これはまだだ。ちょっと座って待ってよ。完成？完成しました。じゃあ味見。とりあえずこの水豚味見。味見しよう。これちょっと置いてフーフーしてちょっと食べてみてよ。熱いからさ。あ、スープ先飲んで。怖いな。こう置いて。そんな。うん、そんなあるんだよ。足が当たったんだな。気をつけて。何行き過ぎか。みたいに箸置いて。難しい？パパ渡そっか。美味しいです。うん、よかった。次。結構美味しいです。うん。Quanti giusto?